この石は権太郎石です。鶴田ダム建設中に薩摩町との境付近の川岸で発見された石碑です。川皿絵の工事に従事したこの村の大工権太郎の苦労が刻まれています。天保の川皿絵とは天保14年に行われた治水工事のことです。